マスクブランドイチタは、上海市内にあるマスク工場で生産される品質、技術に絶対の自信を持つ最新鋭の機器を備えたマスク工場で生産されています。イチタの YQD95 マスクはライオッシュ N95 保護レベルに準拠し、不織布とフィルターの4層構造で粒子補修効率は 99% を達成しています。排気抵抗は業界基準のマスクに比べ2分の1に抑え、吸気抵抗は3分の1以下を達成し、マスクによる息のしづらさを軽減しています。またマスクの角度を仮面に下げることでフィット感はそのままで視界を広げることに成功しました。ノーズクリップは柔軟で形状記憶性の高い複合素材を使い、さまざまな形状へ変化しフィット感をもたらしています。中側のスポンジクッションは鼻への負担を減らし密着性を確保、メガネを装着しても曇りづらく快適です。綿製の掛け紐は幅広の伸縮性の高い中空ゴムを採用し、マスクの密着性をサポート。デザインは横2つ折りの顔にフィットする形状で、口周りに空間ができ会話がしやすくなっています。表面の不織布は肌触りの良い高品質の不織布を採用し、肌への負担を最小限に抑えています。フィルターは生地原材料の性能テスト、基準確認から完成品の定期的な抜き打ち性能テストまで、品質と性能を明確にするため手順に従い実施しています。健康、安全、快適、イチタがマスクに求める基本理念です。イチタは中国国内特許を十数個取得しており、現在もなおマスクの新たな技術開発に取り組んでいます。イチタブランドの創設は2018年から始まり、2019年アメリカ労働安全衛生研究所企画ライオッシュの認証取得を開始、2020年ヨーロッパ、日本、オーストラリア、ニュージーランドなど認証取得の申請を開始しました。イチタが求めるのはあなたの健康と安全です。